はい、どうも。今回ですね、義龍の主がいるところを紹介します。で、1回目の場所はここですね。なのでここに行きます。で、今回義龍の主と戦う1回目の場所と2回目の場所を紹介します。なので1回目は知っているよという方は2回目のところまで飛ばしちゃって大丈夫です。で、1回目はひたすらここまっすぐ進みます。で、ここに上陸したら左に行きます。で、左に行ったらシャリタツがいっぱいいるんですけど、こうシャリシャリって言ってたり、他にはスシシシって言ってたりなんですけど、一番奥にいるこのヌシヌシって言ってるシャリタツに話をかけます。で、そうすると後ろからヘイラッシャが登場して、これで1回目の戦闘になります。これが義龍の主との1回目の戦闘ですね。で、続いて2回目の戦闘なんですけど、2回目の義龍の主がいる場所はここです。ここに行きましょう。で、あのヘイラッシャを追いかけていけば2回目の義龍の主との戦闘になります。さっきのところを目的地に設定していけば大丈夫ですね。で、追いかけていきます。で、追いかけていくとシャリタツが見えるんですよね。いました。あのシャリタツに近づけば2回目の義龍の主との戦闘になります。はい、これで大丈夫ですね。はい、というわけで義龍の主と1回目と2回目に戦う場所を紹介しました。以上となります。ご視聴ありがとうございました。